はい。じゃあまあこれから少し発音네, の練習をしてみたいと思います。 네, はい。じゃあまあまずは僕が一番の文章を読みますね。 네. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい。で、ここで少し引っかかったのが、2つのところ。네, 어떤するとき、어떤みたいな感じで今少し聞こえましたので、어떤 받침의の니은を少し意識して、어떤にしてくださいね。떤じゃなくて、떤。어떤, はい。今いい感じです。あ 이, とは、중요한 거するとき、중。 중, はい。それで、母音のうが少しさっきは弱かったので、それをして、중요、 중요, 중요。 중요, はい。で、今は少し、シーンの字が少し弱いですね。なんか、重要みたいな感じで、少し聞こえますね。ので、重要、중요, はい。중, 今はもう少しなんか、こもってる感じというか、シーンが少し弱い感じはありますね。で、なんか、ズンみたいな感じよりは、중, はい。중、 중, 중요한 중요한 것 같아요. 것 같아요. はい。じゃあ、一番もう一回お願いします。하이. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい。で、さっきよりマシになりましたね。で、重要暗号するとき、もう少し軽くできますか？重要。중요, うんふん。중요, 重要。중요, 중요, はい。で、今はもう少し重要をするときに、多分唇に結構力が入っていると思いますね。重 하이. 要みたいな感じになると思うので、まあ少し唇からも力を抜いて軽く、重要。중요, はい。あとは、発音するとき、なんか唇の先というか前の部分がどうなっていますか？少しなんか閉じていますか？少し開けていますか？ 소지되이마스. じゃあ、それを少し開けてください。하이. 중, はい。そっちの方がもっと近いですね。중요。 중요, もう少し下からも力を抜いて、중요。 중요, 少し下を後ろで発音してください。중요。 중요, 今は重要みたいな感じで、唇を結構なんか閉じるというか力を入れて、あとは舌も少し前に行き過ぎている感じだと思うので、もう少し軽くで力を抜いて、口を今よりもう少し開けながら、중요。 중요, もう少し軽く중요。 중요, で、舌ももう少し後ろに行きながら、중요。 중요, 중、 중, 중。 중, もう少し唇を開けてください。중。 중. 네. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい。で、ここでも、어떤するときまた少し어떤みたいな感じになっていたので、多分、その어떤をするときの、そのシーンの、ディグが2つあるやつ、それ自体が少し喉の奥から発音するようになるので、タティートゥテッドみたいな感じで、みたいな感じで少しなんか喉を詰める感じで発音するので、あとはパチム、イウンの場合も、ニウンの場合は下で発音しますけど、はい。で、イウンになったら少し口の奥で発音するようになるので、多分子音のせいでパチムも少し、リウンよりはイウンに近く発音するように、なんか無意識的にそうなると思いますけど、まあ、そうすると少しおっとんとんみたいな感じになるので、おっとんじゃなくておっとん。 어떤, はい、そういう感じです。어떤 의미에서는 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい。で、じゃあ、1番、全体的に一回お願いします。はい。발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい。今もおっとんになっていましたね。어떤, 今もおっとんです。
어떤, はい、それが어떤です。 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい、このくらいなら、まあ、80点くらい。 네. 네. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい、今の順は結構いい感じでした。はい。少しその感覚覚えていますか？ 중요한. そのぐらいでも、結構いい感じですね。さっきに比べたらね。はい。はい。そういう感じで少し軽く発音してくださいね。じゃあ、もう一回お願いします。 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい。중요한 것 같아요は良かったと思います。でも、어떤になっていましたね、また。 어떤, 어떤、 어떤 できてますか？少し曖昧な感じはありますけど、どっちかというと、ニューノーに近い感じですね。어떤, 어떤、 어떤. 네. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい。このぐらいなら、まあ、セーフラインだと思います。それで、ここでもう少し自然に発音すると言ったら、어떤するときも、なんか、어떤みたいな感じで、少し、まあ、アクセントを入れるようにする場合は、もっと柔らかい感じで、発音する感じで、こんな感じ。발음은 어떤 의미에서는, 어떤 의미에서는, 어떤 의미에서는, 今も어떤に少し近い感じでしたね。 어떤 의미에서는, 今も少し떤に近い感じ。 アクセント入ってるってことですか？パチムがイウンになっています。ニウンじゃなくてね。어떤じゃなくて어떤になってる感じ。 어떤, それで、あとは、떤をするときは、口をあまり開けないようにしてくださいね。어떤、 어떤. はい。 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい。で、중요한 것 같아요の時も、もう少しアクセントなしで、普通に중요한 것 같아요。 중요한 것 같아요. はい。まあ、このぐらいならギリギリ合格ラインだと思います。はい。それで、普通の韓国人のスピードやイントネーションで読むと言ったら、こんな感じですね。はい。 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. 발음은 어떤 의미에서는 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. もう一回お願いします。 네. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい。で、少し早くなると、어떤が어떤と少し中のところが少し不安定になっていたのはありますけど、まあ、そういう部分だけ、まあ、少し、できるようになったら、かなり自然な韓国語になると思いますね。でもまあ、このぐらいの感じでも、結構いい感じだと思います。はい。で、最後に僕がもう一回読むと、발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. 발음은 어떤 의미에서는 익숙해진다는 것도 중요한 것 같아요. はい。で、어떤の떤のところと중요の중のところをもう少し意識してするといいと思います。じゃあ、次は2番になりますね。네. はい。2番、じゃあ僕が読みますね。네. 그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. 그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. はい。今日は少しなんか普段よりなんか、で、パチム、ニウンとイウンの場合が少し発音が曖昧になっているのがありますね。で、今回も一番前にあるクロンの部分がクロンみたいな感じで、パチム、ニウンがイウンのように聞こえた部分が少しありますね。그런. はい。クロン 그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. 중요한 것 같아요. はい。で、ここも중요한 것 같아요. 중요한 것 같아요. はい。今はもう結構力が入ってるというか、なんか、そういう感じはありますね。多分、はい。
とは그런多分この런の場合もなんかパッチムリシーンのリアルがあるので、そのせいで少しロンみたいな感じで舌を動いてなんか自然に少し口を開けるようになるので、まあ、日本の方から発音するとロンみたいな感じで少し自然にインのパッチムになるのは、まあ、少しあると思いますけど、まあ、そういう部分も少し注意して、なんかさっきのなんか発音のように口をあまり開けないようにして그런 그런,はい、今いい感じです。그런 의미에서는 그런 의미에서는, 그런 의미에서는 그런 의미에서는 연습하는 것도 연습하는 것도, 연습하는 것도 연습하는 것도, 것도 것도 중요한 것 같아요. 중요한 것 같아요. はい。で、全体的に少しなんか力が入ってる感じはあるので、はい、そういう部分は少し柔らかくしてくださいね。はい、それで、그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. 그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. はい。한の場合は良かったと思います。その그런 그런 의미에서는 의미에서는 연습하는 것도 연습하는 것도 중요한 것 같아요. 중요한 것 같아요. はい。で、중の場合も、少しあれ。はい。で、중요。 중요. はい。で、まあ実際はこのシーンの自由の場合も少し日本の方には難しいとは思いますね。なんか、なんか、さしすせそみたいな感じであれと、なんか、茶、つとか、それにするときには結構なんか喉を使うようになりますので、でも韓国語のなんか自由の場合は日本語に比べたら、どっちかというと日本語より少し前で発音するというか、歯の近所で発音する感じ。なんか、なんか日本語のように、茶、茶、茶とかじゃなくて、茶、茶、茶。はい。茶発音してみますか？茶。자, 今もなんか、じゃあに少し近い感じだったんですけど、もっと少しさっぱりした感じで、なんか、さからちゃみたいな感じになる感じで、ちゃ。자, 자, 자, 今はなんか、じゃになるので、少し力を抜いて、ちゃ。자, 자, 자. 今も少し、じゃに少し近い感じですね。そういう部分も含めて、少し、さじゃ。 사자, 사자, 사자. 今もさじゃみたいな感じに少しなるのがあるので、なんか日本語の場合はじゃみたいな感じで少し力が入りますけど、で韓国語の自由の場合はなんかそこまではまあ力を入れなくて、まあどっちかというとさじゃみたいな感じでさちゃみたいな感じであまり力が入らないですね。사, 사, はい、そういう感じ。はい。はい。そういう感じで力を入れないで、なんか、じゃーとかにならないように、ちゃ。このぐらいで十分ですね。 자, 자. それで、그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. 그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. はい。중요한。で、ここのイントネーションも少し不安定な感じあったので、중요한。 중요한, 중요한. 今も중요한になったり、한になったり、少し한のパッチムのニ運がイ運になったり、ニ運になったり少しあった分はありますけど、중요한。それで多分、중からどんどん少し下がる感じで、드드드、중요한、드드드。 중요한. はい。で、중요한、あと、顔をするとき少し上がりますね。드드드、중요한 것 같아요。 중요한 것 같아요. はい、そういう感じ。で、그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. 그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. はい。まあ、このぐらいならセーフラインだと思います。はい。で、僕が、で、まあ、一回少し、ゆっくり読んでみますね。はい。그런 의미에서는 연습하는 것도
중요한 것 같아요. 그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. はい。で、普通の韓国人のスピードや、会話のスピードで話すと、그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. 그런 의미에서는 연습하는 것도 중요한 것 같아요. はい。で、少し早くなると、중요한をするときまた、중요한みたいな感じで、한のパッチムが2運じゃなくてイ運になる。少し漢字があったんですけど、はい。でもそれは普通の、なんか韓国人のスピードに合わせた時の話だったので、はい。それで、で、ゆっくりでこれが正確に発音ができたら、その後は少し早く練習してみるのもいいと思います。じゃあ、2番もパスして、次は3番ですね。はい。はい。じゃあ3番読みますね。はい。 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. はい。結構いい感じですね。ここは중요하다がないからかな。はい。はい。で、ここにある효과の部分、効果の。評価。はい。で、この発音の場合、昔はなんか、普通韓国人の場合は효과みたいな感じで、과を少し과みたいな感じで発音しますね。でも、それが、はい。で、あえてそこまではしなくてもいいと思いますけど、でも韓国人はどうしても少しそうなる、自然にそうなる傾向があって、でもそれが文法的には正しくは評価じゃなくて、評価と発音することが正しいとよく言われていましたんですけど、公式的に。でもそれが文法というか、評価ということが、現実的によく言われていますので、それも標準の発音に認めるということがあったので、で、昔なら특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요というのが正確な発音になったんですけど、今は특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요みたいな感じで、효과じゃなくて효과みたいな感じで読んでも大丈夫です。評価。はい、そういう感じ。それで、효과よりは효과の方が発音しやすいですよね。はい。はい。それになる、はい。それになるので、はい。結構3番はいい感じだと思います。じゃあ、もう一回お願いします。はい。특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. はい。で、면するときも少し硬く発音してください。なんか、면みたいな感じ、면みたいな感じになるのはあるので、면。면。はい。면。면。はい。で、ここの場合も母音のよを少し意識して、면。면。はい。특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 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 はい。ここは発音の場合は、いいと思うので、少しイントネーションの部分を少し集中して話しますね。はい。특히 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 있을 것 같아요. はい。특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 연습하면 효과가 있을 것 같아요. はい。で、연습하면の後、少し切ってくださいね。で、특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. はい。もう一回お願いします。 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. はい。今、특히少しなんかアクセントが入ったんですけど、少し、はい。で、특히の部分、특히まで특히までするよりは、そうなったら日本語にすると、特にみたいな感じですごく強調する感じになるので、もう少し柔らかく、특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 발음을 생각하면서 드드드드드드드 발음을 생각하면서 발음을 생각하면서
특히 발음을 생각하면서 연습하면 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 효과가 있을 것 같아요. はい。で、僕は少しゆっくり読んでみますね。はい。 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. はい。そうをするとき少し発音が漏れる感じが少しあったんですね。母音のおが少し弱い感じ。そ 서, う。今もなんか結構、そ。 서. はい。まあこのぐらいならいいと思います。はい。それで、생각하면서 생각하면서 네. 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. はい。で、これをまあ普通の、韓国人のスピードですると、특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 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 はい。まあこんな感じになりますね。ね。네. じゃあ最後でもう一回お願いします。 3번 ですか? 3번 ですか? はい、3番。 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. はい。발음을の部分が少し弱い感じはあったんですけど、はい。 특히 발음을 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. はい。あとは、面をするときにも、日本の方の場合はもともと母音自体があいうえおみたいな感じで、あはそうじゃないですけれど、いもうえおの場合が結構なんか口をすぼめて話す感じになるので、なんかこういう感じで、よやおがあるとき、なんか自然になんかおやよみたいな感じで、唇をすぼめながら発音が少し変わる部分がありますけど、少しそれが早くなるとそういうことがありますので、今回の面の場合も面みたいな感じで少しなんか面の方になんか変わっていく感じが少しあったので面 면 네, 특히 발음을 생각하면서 연습하면 특히 발음을 생각하면서 연습하면 はい、そういう感じならいいと思います。효과가 있을 것 같아요. 효과가 있을 것 같아요. はい。はい。このぐらいの感じならいいと思います。특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. 특히 발음을 생각하면서 연습하면 효과가 있을 것 같아요. はい。このぐらいなら、セーフラインだと思いますね。はい。じゃあ、今回の、発音の練習はここまでしたいと思います。はい。ありがとうございます。 감사합니다.